ああ、そうそう、そうさん。中身は何か知りませんが、総監督から手紙を預かってきましたよ。何？なんです。お前、一体総監督に何を聞き込んだ？はあ？これを見ろ。修了検定において、重野五郎の投手適性を再審査するよう希望する。ほう。総監督の早乙女さんがなぜ重野のことを。しらじらしいぞ、大貫。お前が気に入った選手を合格させるために、口添えした以外ないだろう。いえ。私は本当に知りませんでしたよ。だいたいここに来るまで、重野が外野をやらされていることも知らなかったんですから。じゃあなぜ？アウト！スリーアウトチェンジ！まさか。乾！ええ、私が報告しました。